ね、大輝くんがね、もう、ドッカンドッカン言わしてる未来が見えるね。ドッカーン、ドッカーン、ドッカーン。どうしたの？いきなり空っぽになっちゃったけど、どうしたの？大丈夫？うわぁ、一気に緊張感が。あ、大丈夫だったかな？ちなみに、ラジオって、得意？はい、っていうのは質問おかしいんだけど、俺がね、ラジオ、不得意なの。え、嘘じゃないですか、絶対。さっきすごいなんか難しいこと言ってたじゃないですか。ほんとほんと、あのね、ラジオ嫌いすぎて、ある声優さんに帰れって言われて。嫌いすぎて一番苦手なことは何ですかって。そう、それこそ、あの、新人の頃とかに、はい、あの、まあ、新人でもないんだけど、もう、2、3年、3、4年、4、4、5年経った時に。結構、結構違う。経ってる時になんか、一番苦手なことはって聞かれて、はい、で、なんかね、あの、いや、ラジオなんですよねって言ったら、なんか、なんでお前ここにいんだよ、じゃよ、なって。そんなことがあったんですか？なってね。